疲れ様です。日曜日でね、ああいう結果になってしまって、それからなんかね、荒れたりとか、家庭内不和とか、お酒に逃げたりとか、そういった方もたくさんいたと思います。残念な結果になってしまいましたんですが、現実を考えれば、2年前の衆院選の時に、宇都宮健さんが96万票取ってるんですね。で、単純計算してみても、細川さんの票が今回96万票で、宇都宮さんの票が98万票取ってますんで、2人合わせるのはやっぱり195万票近いんですよ。で、松添さんが取った数字とはそれほど変わらないっていうか、かなり拮抗してるんですよね。ですから、本当にね、今回良かったなと思うのが、一部の声ではね、二部分断されたとかね、いろんな話はされてますけども、分断化されるっていうか、その前に政策上でね、すり合わせるようなことを初めにすればよかったんですが、それはどちらがね、問題があるかっていうか、宇都宮さん側の方には問題はなかったと思うんですね。で、やっぱりね、選挙に出る前に、やっぱりすり合わせをやって、そして候補を一本化していくっていうやり方が良かったんでしょうけど、結果はそうはならなかったと。で、やっぱりね、ちょっと恥ずかしかったのが、気持ちはわかるんですが、鎌田聡さんとか、湯川玲子さんが、もうすでに、選挙は告知された後にも、一本化の話を持っていったのがちょっと残念だったなと思います。でも、今回ね、195万票、これ、都民の脱原発に対する声だと思うんですよ、明らかに。で、約2倍に増えたってことは、今、官邸前でも人が減ったと言われてますけども、やっぱりみんな潜在的に原発は嫌だと思っている人が非常に多いということですよね。それは細川さんにしても、宇都宮さんにしても、街頭演説であれだけ盛り上がっていったと思います。で、松添さんなんですが、この方が一応、緩やかに脱原発とか言ってますけども、動かせるものは動かしちゃって、その後緩やかに止めていくっていう、こういう二枚一段のね、人はやっぱり許せないし、やるとは思ってません。安倍さんがバックにいるぐらいですから、原発に関しては非常に消極的な考えだと思います。で、ね、我々も初めてこの都庁前でやるんですが、また松添さんがなんかね、すぐやらかしてくれると思うんで、その時はまた皆さんね、こうやって結集して、で、大きな声を上げて、都民のね、声をどんどんこの都庁に届けていきましょう。今日はお疲れ様です。